皆さんこんにちは。今回は北海道小樽余市一人旅。6月初旬、ウニが食べたくなって日帰り旅をしてきました。今回の行き先はこんな感じ。今回は余市でウニを食べ、赤井川村経由で寄り道しながら小樽へ行き、小樽を巡る内容です。早朝6時、帯広市から余市町に向けて出発します。
余市町から赤井川村経由で小樽へ向かいます。まずはマフィンを食べに行きます。バームとブルーベリーチーズとアスパラベーコンあります。
次に道中にある山中牧場にソフトクリームを食べに行きます。似合ってますね。似合ってますね。はいはい、乱れたね、ちょっと。はい、こうなっております。おっと。小樽駅の近くの駐車場に向かいます。船見坂という坂の上にある駐車場です。音かソウル海石狩港か。
昼食に若鶏の半身揚げを食べに行こうと思います。外行きたいアピールです。次に田中酒造本店に向かいます。ここは飲み比べの試飲が可能な酒蔵です。麦のやつどれでしたっけ？あ、これか。麦、はい、そうですね。こちらもお砂糖を使ってないタイプですね。これもすごくあっさりとしてすっきりしてます。もち麦の甘酒と冷えのお酒、すごい沈殿すごい。沈殿系好きだよね。沈殿系好きやな。ものすごいなこれ。ついてるいい音ついてた。
かちょっと赤っぽく見えへんこれ。なんか小豆の色みたいなね。見えるかな。わかる。映ってるかはわからんけど、ちょっと小豆の色っぽいのが見える。すごい甘い甘酒。歯ごたえがすごいね。やっぱもち麦やから。美味しいわこれ。これも沈殿がすごいな。これも冷えだけじゃなくて米麹が入っとるから甘酒的な感じに近いんかな。冷えってどんなんだよ。でこんだけやっても全然混ざらん。よしいきます。お、すごすごすご。濃いな。めちゃめちゃ濃いで。なんかどぶろくに近くて、どぶろくよりなんかちょっと酸味があるんかな。すっきりしておきます。見守るみーさん。匂いは日本酒に近い。冷えをさ、これ飲むわけです。臭い？向こう行っとく。はい、ごめん、向こう行っとくね。ここから人通りの多い方向、小樽芸術村の方向へ向かいます。ここは写真撮影のみ OK だったので、雰囲気がわかる程度の画像例で内容を紹介したいと思います。感じるものがあればぜひ実際に足を運んでみてください。小樽芸術村ステンドグラス美術館は歴史的な石造倉庫を生かした美術館です。19世紀後半から20世紀初頭のイギリスで制作され、実際に教会の窓を飾っていたステンドグラスを所蔵し、そのうち約100点が展示されています。聖書の物語や聖人だけでなく、第一次世界大戦の戦勝記念、犠牲者追悼を題材にした作品などから当時のイギリスの宗教や歴史も感じられます。展示場所は1923年築の旧高橋倉庫と1935年築の旧新田商会。小樽軟石を使った重厚な建物の中に色鮮やかな光が広がり、まるで外国の古い教会に入ったような静かで荘厳な雰囲気を楽しめます。はい、静止画なのでアフレコ入れてみました。実際行ってみると画像とは全然感じ方のレベルが違うので、ぜひ実際に足を運んでみてください。
これ手つないどう感覚と一緒なのかな。そうかもね。愛情表現か。小樽の老舗かまぼこ店釜江へ向かいます。ルタオにチーズケーキを食べに行こうと思います。
旅の締めくくりに夕焼けを見に行こうと思います。へえ。いないな。ロープウェイまもなく発車いたします。ください。すごい油の匂いがする。これは車内に匂いつきそう。よし、いただきます。なんか食べたことある味。アメリカンドッグ結構近いな。ご視聴ありがとうございました。また次の旅でお会いしましょう。いいねとコメントをよろしくお願いします。